川隆の国際不動産投資成功塾。皆さんこんにちは。市川隆の国際不動産投資成功塾ナビゲーターの吉川涼子です。この番組は株式会社国際不動産エージェントがお届けしております。市川さんこんにちは。はい、こんにちは。国際不動産エージェント代表の市川隆です。涼子ちゃん、久々の収録ということで、はい、2021年11月ということですね、はい。巷ではというかですね、タイムリーな話題からすると、衆議院選挙がありましたと。で、まあ結果的には、今の選択ということでいけば、まあ国民の意思が反映されてるのかなって感じはすごくしておりますけど、僕はすごくああなるほどと思ったのは、世代交代というかですね、年を取ったから引退するというよりも、今まで影響力を持っていたというか、名前も売れていたとか、政治的な力を持っていたとかっていう方が、今の段階で力が、あるんでしょうけども、あんまり表に出なくなった的な人が、あれだね、小選挙区で落ちていくね。そうですね。これってもちろん年齢、若い人って言うとまた次元も違うし、やっぱり若い人だったらそれなりの期待感とかね、まだあると思うし、で例 の, あの安倍さんの安倍チルドレンと呼ばれる魔の3回生と呼ばれるね、3回目の選挙が一番大変なんだよと、1回目は風で、2回目も勢いでみたいな、3回目は実力でみたいな話の中でも、9割ぐらい受かったっていうふうに書いてあったんで、やっぱりね、そういう人は若いんでしょうし、僕らの年代が実はですね、結構もう分かれ目っぽい感じもちょっとしてて、だからこれをね、何かに例えるかっていうと、要は例えば50代60代、僕このねポッドキャストで50代の生き方とか60代の生き方って話はさせてもらってて、はい、で結構あれ人気あるんだけど、やっぱりね、ただなんだろうな、私の労働スキルを、あなたに提供しますぐらいじゃ全然ダメかもしれないね。この危機感をどうやって持っていかないと、例えば何々の資格持ってますとか、何とかの、スキル持ってますって言ったところで、若い人を取るに決まってる。やっぱりそういうもんですかね。でも逆にこの人ならではの、なんていうの、人脈とか、やっぱりそういう期待感というところでいくと。だから起業するって話になればまた全然違うんだけど、起業ってリスクも伴うし、みんながみんなやれるもんじゃないので、やっぱりこういう中でね、どんどん働く時間も長くなっていくというか、そんなおいそれと簡単に引退できないという状況も考えると、この選挙を見てるとね、ますますね、世間はそんなもんかみたいな感じですよね。そうですね、あとは印象が悪い人はなかなかきつくなるかな。それが10年ぐらいだったら忘れられないなっていう感じする。やっぱりイメージがついてありますね。そうだから本当にそこら辺はすごく、これビジネスとか生き方にものすごく大事かなって感じがちょっとしてて、僕自身もまたそれを引き締めなきゃいけないなと思うし、皆さんにもですね、そんなことをちょっと言いたいなという、ちょっと雑談なんですけどこんなところからスタートしたいなと思いますが、今日の、はい、本日は最近の日本は地震が多いですが、そもそも耐震基準の新耐震と旧耐震の違いって何というテーマで市川さんにお話をしていただきたいと思います。はい、ちょっとこのテーマ選んだのは本当にね、ここのところ地震多いよね。多いですね。でちょっと揺れ方もいつもは震度2とか3ぐらいが多いけど、4ぐらいが東京でもあるでしょ。はい、それがその震源地に近いところだと5強とかね、結構来たりするじゃないですか。僕は東日本大震災では関東がだいたい震度5強ぐらいか、2004年かな、僕福岡に転勤になって単身赴任した時に、福岡で珍しく地震が起きて震度6弱だったんですよ。その時マンションの部屋の中にいてみたいな。やっぱりちょっと5と6の差って違う。違いますか。全然違う。揺れ方で言うと本当にね、5から6、5弱強6弱強とかって言って、今実は要するに 5.0 5.5 6.0 6.57 とかになっていくんだけど、このね、これが実は新耐震旧耐震ってのもちょっと実は絡んでるっていうか、はい、耐震基準っていうのは、要は日本は地震が多い国なんで、過去いろんな地震を経て建物のが、倒壊しないような基準なんですね。倒壊っていうのは倒れることですわ。
倒れて壊れることね、はい、倒壊って書くからね。でこれはどういうことかというと、中にいる、そこにまあいる人が中にいながら潰されるってことを防ぐということが倒壊ということよ。でこれを旧耐震はどこまでというかですね、基本的に5強ぐらいまでの基準になってるんですよ。震度5強ぐらいまで、はい、で耐震基準でいう新耐震って何かというと、震度7までは一応倒壊しないというふうに言われてて、で別にその旧耐震の時の考え方っていうのは、倒壊するしないという概念というよりも、建物がこう、ね、揺れるでしょ。揺れるとね、あの物理学でいうとこの応力って言って、応用の応っていう字ね、慶応の応っていう字と同じなんだけど、応力って言って、要は一回この何だろうな、こう揺れて歪むんだけど、そのものの力自体で戻るんですよ、応力っていうのは、はい、例えば鉄の棒とかをグンってしならせる、それで離すとポンって戻るみたいな、そんなのを応力っていうのね。でこれが達成できるのが震度5ぐらいまでっていう建物の、まあ、基準になっていて、そこから先に関しては特に基準がなかったというのは旧耐震なんだけど、まあ、そのちょうど1981年の前に日本の仙台あたりかな、東北あたりでまた大きな地震があったときに、建物が倒壊したとかそういう事故が起きたりしたことで建築基準法が変わり、そこで新耐震基準というので建物倒壊しないんだと。で倒壊しないっていうのはどういうことかというと、実はそのさっき言った応力って言ってポンって戻るんじゃなくて、戻らなくてもいいから、例えば鉄筋コンクリートの建物を想像してもらうと、コンクリートの中に鉄筋が入ってますと、でそれがぐにゅっと曲がってもいいから建物を支えますってことなのよ。なるほど。でこれが震度7までは対応できますよっていうことなので、震度7までって決めたのは何でかっていうと、震度7までしか経験してないわけ日本は、まあ、世界でもあんまりないかな。あのマグニチュードっていうのはこれまた地震の規模を表す単位で、震度は揺れね、で昔は人の感覚だったけど、今はその振動計みたいなのがあって、揺れっていうのがこうあって、まあ、ガルっていうね、ちょっと私も別にそこを具体的に説明するということ自体は得意じゃないのでそこは省きますけど、要は、まあマグニチュードっていうのはその地震の規模なんで、それが影響を与えるところ、だから結局でもマグニチュードが大きい方が当然その近くはものすごくやっぱり揺れたりするんで、やっぱりほら東日本大震災とか、阪神淡路大震災とかっていうところで言うと震度7を記録してるわけですよ。でそこで建物が壊れましたかっていうと、あんまり壊れてないのね日本って。今それはだから新耐震 で、まあ、手抜き工事とかですね、あとは建物の形状で倒れやすいというか細長いというか、あの薄っぺらいとかいろいろあるじゃない、はい、それって結構影響してて、実は形もじゃあ影響するんですね。全然ある全然ある。これがね不思議で、じゃあ旧耐震だからといって震度6弱6強が来たら壊れますかって、またこれも一概には言えないんですよ。やっぱりその揺れ方とか揺れる時間とか、あとは建物の形とか、要は何でかというと、いろんなところで、耐震っていうのは、こう柱と梁とかでこう支えてるわけですよ。でその形がうまいことクロスすることで揺れ方によっては守られる時があるわけ。例えば置いてあるものが落ちたりするときあるでしょ、はい、でもあれってこっちの方向の方だけ落ちてて全然こっちの方向落ちてないみたいなのってあるじゃない。そうですね、うん、だからあれと同じようで、その時の揺れた状態と建物のあり方によって全然違ってくるので、結構ね真四角な建物で、まあ、ドーンとしてるようなものはそんなに倒れないんですよ、やっぱり。そうなんですね。そうなんです。だから変な荷重とかになってくると、だからピアノを1個置くのもちゃんと荷重計算しないとまずいんだけど、実は、特に木造なんかはね、はい、でもそういう変な荷重とかになってなければ、本当に四角い建物とかっていうこと自体はいいんだけど、今ほらタワーマンションとかさ、いろんなものがあったりするじゃないですか。もちろんまた免震とかになるとまた話は違うんだけど、そういうことも含めて、新耐震と旧耐震ということでいくと、それは新耐震のいいねに決まってるんだけど、じゃあ旧耐震が全部、じゃあ普通だったらさ、全部危なかったらもう取り壊しなさいとか、絶対にもうそのまま旧耐震のままじゃいけないから補強しなさいとかっていうこととかになるじゃん。で全部予算を出してね、国がでやらなきゃいけないじゃない。だけどそうなってないんじゃない、はい、言ってみれば、まあ多少ねそういう補助金みたいなのは多分出るんだと思うんだけど、全部が全部そういうことにもなかなかいかないという事情と、本当はあとこれがまたね難しいのはね、居住性の快適さっていうのがあって、要するにね地震に対して揺れをものすごく強くするとどうなるかというと、建物がこうふにゃってなっても曲がらないようにするってことは、強固なこう形を変えないような形でこう揺れても大丈夫なようにするわけよ。そうすると
どういうことが起きるかというと、横に傾くたりすることも起きたりするわけ。そうなんです。サイコロみたいですね。そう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 。だから地盤との関係考えたときに、建物がうまいことこう支えながらこのまんま斜めのままにした行った方がいいかもしれなかったり、まあ、でもこれそのまま進めますかって話になるとかまた話は別なんで、実は、うん、これもね本当にまあ言い方難しいんだけど、すごい大地震が首都圏とかを襲って建物がバカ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 ね、結構な人が亡くなったりってなると変わると思う。まただけどそうじゃない限りなかなかそうもいかないっていうことと、まあ本当にその運だよね。だって その瞬間にどこにいるかによって違うじゃないですか。そうですね、本当に。そうだから、でじゃあ資産価値っていうことで言うと、もちろん新耐震の方があのよくわかんないし旧耐震は怖いよねっていう意味で、旧耐震を持ってるビルオーナーなんかはどんどん新耐震に切り替えたいって気持ちはわかるし、まあそれはやった方がベストだと思います。やっぱり震度5で止まってるかっていうと最近そうでもないからね。最近っていうか、まあ日本列島の地震の状況を考えたら震度6、7は来るよ普通に。まあたまにだけどもちろん。そうですよね、うん、だからそれを僕も6弱を経験して思ったもん。いやうわ違うわと思って、やっぱりでもねそのあたりを考えると新耐震2位に決まってるんだけど、その具体的なところのイメージと建物がどうだってことなんかのイメージがなしに、ただただ新耐震だとか旧耐震だから絶対ダメだっていうわけでは全然実はないので、あのもちろん戸建てなんかもね、古い戸建てだって旧耐震あるわけですよ。まあ自分の実家とか考えてみてもそうだったりするけど、まあ建物のとか地盤ですね。あとはね、地盤も大事です。地盤で全然違う。でほらなんだろう、建物が倒れなくても地盤が緩いとその埋めてある水道管とかガス管がふにゃってなって、まああったじゃないですか、あの液状化現象とかありましたね、うん、ああなるとインフラの復旧までの時間とか考えるとまあ大変です。トイレ使えません、ね、水道使えませんという状態になってということになってくると、本当にそれを経験するとなかなか難しくて、でもこれも地盤改良すれば実はかなりお金かけてやればできるんですよ。だけどやっぱりねお金、要するに経済合理性ってところ、さっきの話じゃないけど耐震基準も含めた地盤も完璧です、でも周りと比べたら倍しますったら買うかっていう話ですよ。これね買わないのよ。いや買えないのよ物理的に。100円のおにぎりが200円になりましただったらみんな買えるじゃないですか。だけど何千万のものが3000万のものが6000万になりましたって言われたら買えない人は買えないでしょ、ね、っていうあたりが結構やっぱり問題がねどうしてもしょうがない。でそれをじゃあ全部政府が補助しますかっていう話になってきた時の、まあもちろんコロナのね時のその財政問題の問題とかさ、まだまだ先送りしてる話とかさ、いろんな話はあるけど、まあ、それよりも国っていうのは前喋ったかもしれないけど、国民が安定したあの安寧の状態って昔説明したことあると思うけど、あの心穏やかに過ごすことができるみたいなところに本当は政府がちゃんとやっていかなきゃいけないんだろうけどね。でもこれあたりの話をあんまりあれだよね言っちゃうと、今ね日本沈没ってあのまたドラマやってるけど、パニックになったりね、いろんなことになったりするんで、なかなかこれはこれで難しいと思いますけど、だから本当にその新耐震と旧耐震ということでいくと、まあ、金融機関の評価とかいろんなこと、不動産投資ということになってくるとまた あれなんだけど、旧耐震を買って補強するっていうのもあると思うし、まあ建て替えって現実的にはなかなかその賛成が5分の4以上になんなきゃ難しいので、現実は結構難しいんだけど、まあそのあたりがうまくいけばいいところの土地に関しては十分可能性あるし、ということでいくとやっぱり土地代がなかなか上がっていかないところっていうのはそこら辺の部分とかかなり難しくなると思うんで、やっぱり日本もですね、ちょっと差が出るから、やっぱり我々できること何かさ、地盤のいいところを選ぶっていうのできるね。そうですね、自分で選べます、ね、選べるんだったらね、もちろんここの土地を守らなきゃいけない、ここは地盤が緩いんですっていう場所だったらある意味しょうがないんだけど、でもそこは地盤改良して自分の建物だけはそんなに影響を受けないような形にするとか、まあ、そんなことなんかを考えてやるしかないのかなって、まあ、簡単に引っ越せてたってね、引っ越せなかったりもするし、まあ、いろんな災害と生きていかなきゃいけないなというふうに考えると、まあ、そんなふうに思いますけどね。まあ、新耐震と旧耐震っていうのは、まあ、全く知らない人からするとずっとそういうイメージを持っていただきたいなという気がします。はい、今日もためになるお話どうもありがとうございました。それではまた次回お会いしましょう。